身。この間の女の子うん、いい感じまあね。いいじゃん。風邪？あ、ちょっとさ、最近花粉症でさ。あ、花粉症？うん。あ、ごめん。おお。ごめんね。そう。ごめん。大丈夫？ちょっとおい。あ、ごめん。ちょっとティッシュ取ってもらっていい？ティッシュ。ごめん。オッケーオッケー。とう